石垣麻生のキャリアを振り返りますと、冒頭でご紹介したんですけれども、佐々木仁とも対戦しています。これは3ラウンド TKO で負けました。そしてその後に政権の後に日本チャンピオンになる李根廷とも対戦。もらったらダメージ溜まりますから、もう少しの状態を動かすと、空振りさせていくとか、そういうことも加わってます。叩き上げたいアマチュアのオリンピアンという本当に分かりやすい構図になっています。プレッシャーかける石垣、わあ外から強いパンチ、まずちょっとね頭で触れたらガードに頼ってしまった。右ショート、もうコーナーやロープは背負っているのは選手デビットの方なんですけれども、そこに行っても手数が多い。そしてこのウガンダからの声援も後押し、わあ外のパンチ、外と中と下と本当ですね、外だけかなってわけじゃないんですよ。そうですよね、内側からの小さいアッパー、ロープの反動をうまく利用して逃げていく。うんすね、ちょっと畑田さんから石垣としてはもっと敵力勝負ではやっぱりなかなか難しい状況かもしれませんね。これはそうですね、これでは正直厳しいと思うので、アッパー、やっぱりまあ手数、あと下から崩していく、戦い方をしてくれたかなと思います。フィジカルに強さがありますね、この石垣なんですけれども、押し切っていく。日本国内ではどうしてもこのグレーター級だと、スパーリングパートナーがなかなか捕まりません。そこで自ら率先して武者修行を海外に行っています、この石垣です。まあ、海外ではおそらくこういう面がたくさんいると思うので、そういう経験はありますね。そうですよね。なので試合でそれを証明してほしいです。そうですね、やってきたことを海外武者修行の成果、まさにこういうテクニックが卓越した選手でやってるはずなんです。スパーリング顔が真っ赤になりました。いけー、カーミーバーサー、まあ、セブジュデビット自身はそれによってやっぱ悔しい思いをしたそうで、それまでは自分のペースで練習とかもしていたんだけれども、それ以降は結構トレーナーにも取り入れてみたりとか、まあ、長谷川さんやっぱそういう悔しい思いというのは一つバネになる。